昭和19年6月、我ら身をもって太平洋の防波堤たらんの言葉を残して帝国陸海軍の将兵1万2000人が全員玉砕したサイパン島。今は現地人1万2000人が平和な生活を営んでいます。太平洋戦争が終わって27年、このほど日本から民間慰霊団が訪れました。慰霊碑の立つ万歳岬は、米軍に追われた在留邦人のうち数百名の婦女子が両手に子供を抱き抱え、口々に万歳を叫びながら断崖絶壁へ身を投げたところです。慰霊団の一人、小暮雄二さん51歳は、戦時中南方の島々を転戦、数多くの戦友を失い、自らも瀕死の重傷を負った元兵士です。切なる遺族の願いを胸に再びこの地を訪れた彼。27年前を解雇する小暮さんの胸中にはどのような思いが駆け巡ったのでしょうか。やっと念願を果たした小暮さん、今は亡き戦友の冥福を祈りつつサイパンを後にしました。